秘宝レアルソシエダ久保建英さん、日本代表に合流しようとした瞬間隔離される。森保ジャパンのミッドフィルダー久保建英が21日、新型コロナウイルス検査で陰性が確認できなかったため隔離措置が取られた。明日再び検査を実施、陰性が確認でき次第練習に合流する見込みだ。またかよ、なんかイメだよお前。あれ、この子ちょっと前にも感染しなかった？なんでこの子はこんな役立たずなの？結構盛り場とか行っちゃうのかな。どうでもいい試合だし帰っていいぞ。ワールドカップでも発熱などの体調不良あったろ。扁桃腺が弱いんちゃうか。クロアチア戦、インフルじゃなかったらと今でも思うわ。陰性が確認できないってどういう状態？陽性が確認できないなら陰性ちゃうの？久保、永久化になるわ。2戦目後半から10分出れば十分やろ。こいつ私生活どうなんてんの？意外と夜遊び型なのかね。久保はいつまで経ってもフィジカル弱いままだから、私生活も適当なんちゃうか。昨シーズンマジョルカで、アギーレに連中適当にやってて久保怒られてたし。コロンビア戦に出ればええやろの精神。でも、久保の状態考えたら、代表より休んでリーグ戦再開に備えた方が良いんだよな、三笘も。また存在感を発揮したか。